はい、じゃあ走行会の前にですね、デモ走行ですね、こうやって走ってほしいということで、今スケさんの方から出てきた。はい、出てきます。はい、ここでストップで、でバイク降りて、挨拶、まあ自己紹介ですね、あとバイクの説明書をしてもらって、でスタート。はい、七しぐれのこの草原をですね、こう爽やかにこう U ターン U ターンして、で所定の位置に停車。はい、でここで写真撮りますので、皆さん決めポーズでお願いします。はい、ですね、奥まで行って U ターンしてもいいし、手前で U ターンしても構わないので、そこはですね、ライダーの皆さんに任せますので、よろしくお願いします。大丈夫ですか？参加の皆さん大丈夫です？はい、じゃあ審判さんからお願いします。1番でしたもんね。あ、そうなの。皆さんおはようございます。静岡から参りました、初参加の新馬と申します。初参加で、一番走行という美味しいところをいただきまして、どうもすみません、ありがとうございます。このオートバイは、1955年の NSU のスペシャルマックスという車両です。実はね、同級生なんです。でこのオートバイに乗っていくとよく言われるのが、フロントフォークカブに似てるよねって言われるんです。実はこちらがご先祖なんです。はい、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。皆さんおはようございます。大船渡市から来ました佐々木と申します。この DSK は当時私の盛岡の友人が所有していたものを、私が縁あって、4、5年ぐらい前に、譲り受けたものです。当時から伝送品が弱くて、
難儀したようですけども、青森県の石田さんのおかげでここまで仕上げることができました。ありがとうございました。まあ、友人の片身となりましたんで、末永く乗っていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。ちなみに1956年型の、A25 っていう型です。よろしくお願いします。大丈夫だな。釧路から来た、高橋なんですけども、前回も来てるんですけど、ちょっと長いで、今年はもうおそらく、根性でこの世で生きてる限りもう来れないかなということで今年、来ました。なんせもう年齢も年齢なもんですから、この陸王も私のところに嫁に来てもう40年ぐらいなんですけども、もうそろそろあと 1,2 年で離婚を考えてます。ですから、まあ、今年来年ぐらいかなとそんなふうに思ってますけど、機械の状況は非常にこう状態は悪くありません。ただ乗ってる本人が悪いもんですから、なかなかキックするときにですね、体力がいるんですよね。だけどその体力がなくて、さっきも青森の伊佐さんにエンジンかけてもらったんですけども、これから八戸フェリーに乗るまで何回かエンジンかけるんですけども、うまくかからなかったら置いてきますので、皆さんよろしくお願いします。ということで、今年決まったんですけど、本当に、天気に恵まれて、いいミーティングになりました。ありがとうございました。僕はじゃあ言葉が人を褒めなさい、人を。お聞いた目で綺麗な男がいますね。聞いた目で。です。
まあ今日は、まあ、新車に近い W1S を持ってきました。まあこの走りとあれを味わってください。また来年は赤いやつを持ってきますのでよろしくお願いします。輸出しようでほとんど見ることないタイプ1です。唯一国内に残った1台でありますので走りを見てください。よろしくお願いします。揉めないで。
ゃうとこういう感じでやるのかなかった。あ、どうも皆さんこんにちは、滝沢市から来ました愛希と申します。この方の CB が発売されて、今年で50周年ということで、この車種に関しましては、この車に関しましては、まだ47年しか経ってないんで、まあ勝手にですね、50周年、目指していきたいと思います。それでは走行会の方に移らせていただきます。京都から参りまして安岡と申します。紹介するバイクは BMW の R50 というバイクで、1965年66年製ですね。ほぼ私と同じ年です。で、まあ、緑色なんですけども、いつも、走ってるところは、黒いアスファルトと白いコンクリートの中なんですけど、今日は同系色の背景の中で、走ることができて大変嬉しく思ってます。以上です。参加の、ピーターホンダです。これから、大脱走のちょっとロケをもう一度したいと思いますので、よろしくお願いいたします。以上です。秋田市から来ました、大熊です。バイクは、元口
チの850ルマン3です。乗り始めて 4,5 年くらいですけども、快調に走ってますけど重いです。で最近ちょっといろいろ体力も衰え、体も硬くなってきてだいぶ苦しくなってきたんですが、まあ、乗れてるうちにちょっと動画を残しとかな、残しておこうかなと思いまして、最近あの YouTube にあのヘルメットにあのカメラつけて撮った動画を載せ始めました。あの2ヶ月ぐらい前からですけども、あの結構あのドイツの人が見てくれまして、あのコメントとかもあのドイツの人が英語でコメントつけてくれるのがありまして、どうもグッチとか BM っていうのはやっぱりあのドイツ人の人の人気があるのかなと、思ってます。あの結構いい音で撮れてますので、あの興味をお持ちの方、あのチャンネル、あのベアーズガレージというチャンネルで載っけてますので、あのぜひご覧ください。あとグッチに興味のある方いましたら、秋田市文化会館隣のあの元ファームというところにご連絡いただければきっといい玉を紹介していただけると思います。以上です。また CB で来ました。通販で買ったもんですからもうあちこち写真はいい女に見えたんだけども、実際見るととんでもないわけでした。なんとか金かけて動かすようにしました。よろしくお願いします。新潟市のホンダです。このバイクは3年前に道の区の方の紹介で手に入れて里帰りをさせたところです。これは普通車かっこミニカーということで、二輪免許では乗れません。普通免許になります。
非常に車高もあって、このサイレンも北海道で物々交換誰も持っていかないもんですからね、20年ほど持っていたもんですが、私高齢なもんですかなりですから、元気なうち何か社会貢献できないかということで、考えました。最近ですね、幼稚園児あるいは小学生と交通事故または人情だたということで非常に、心を痛めるところですが、ということで、新潟市西区のですね、政子五十嵐それから新通りの小学校各3校を週1回ずつ待ってます。8時半まではですね、通学路もこう進入禁止ということで難しいんですが、非常にあの機動力があるもんですからね、幹線道路を通学している子どもたち、あるいは歩道がなくてですね、中学生と小学生が交差するような非常に危険なところもあるんで、そういうところでですね、ゆっくり走って、皆さんに注意を喚起するということをやっております。このベストはですね、孫は政子小学校で今中学校なんですけど、その関係で、これをいただきました。帽子とあとウィンドブレーカーですね。そういうことで、これからは電気の限りですね、これを続けていきたい。また下校時はあまり交通指導員立ちませんのでね、もし、私も貧乏暇なし多忙なもんですからなかなか難しいんですが、下校でもできたら回りたいなというふうに思います。よろしくお願いします。